ブーローラーのお時間になりました。本日のテーマは11月11日ゾロ目に意味はないけど意味はあると。どうですかポッキーの日、まあいろんな日とされてる部分あると思うんですけど111ね、はい。まあ僕ゾロ目好きなんですけど、ゾロ目好きだけど意味ないみたいなねまあこれはまあブログで書いたのは、まあ、あの結局そのなんだ 今現在っていうのは何で形成されてるかっていうと、まあ、24時間の積み重ねでしかないよと。まあ、例えばこの前ね、日本38年ぶりぐらいですか、阪神タイガースが優勝しましたっていうねニュース見られた方いらっしゃるかもしれないですけども、じゃあその阪神タイガースに出ている選手は今日野球を始めてね、今日選手として出て日本一になったのか、違いますよね。過去どれだけその野球に時間を、人生の時間を費やしてきたのかって話じゃないですか。うん、なんで結局なんだろうな、その数字にはあんま意味ないよという話なんですよ。なんか意味ないよっていう話なんだけど意味はあるよって話なんでちょっと難しいんですけど、なんか客観的に言うと意味はあんまないんですよ。うん、客観的には意味はない。なんだけどどういう意味をつけるかっていうのが大事 で、その意味付けによってきっかけになったりとかスタートしたりとか、例えばまあブログに書いたのがその宝くじを買うきっかけですよね。まあ、これ宝くじ売り場でもよくあるんですけど、大安日とかね、なんかなんとか日とかあるじゃないですか。それを売り出してるんですけど別に僕はすいません、ロジカルシンキングに言ってしまうと確率の話なので、なんとかの日であろうが確率の問題かなと思うんですよ、うん、客観的に言うとね。うん、だからね、一回ねその宝くじ当てた人もなんかね、その確率をこうどう上げていけばいいのかっていうところを研究してなんかやってた、宝くじを当てる人もいましたね。なんかすげえ分析してるんですよねまあでも宝くじの確率って本当にかなり低いので、まあそれをね追い求めるのは僕はあんまり推奨はしないですね。うん、本当確率的に非常に低いので、ただまあ人間ってまあそういうそのどんな意味をもたらしてるのかっていう前、だからそのなんだろうな、なんだっけ悪魔の数字って何でしたっけ、666か、なんか666、そうなんか666意味、悪魔の数字みたいなね、ヨハネのなんとか、なんか嫌ですみたいなね。だから別にどうでもいいじゃないですかなんかあの、でもこれはなんだ、聖書にはなんかそう書かれてるけど違う意味だと66は良かったりするのかな。でもなんかその悪魔的な意味合いがありますっていう意味付けがされてるから復帰2みたいな話で、でも客観的に見ると6が3つ並んでるだけであって、そんなにあれなんですよね。客観的に見るとただ6が数字3つ並んでるだけですよと。あとラッキー7とかあるじゃないですか。別にただ1234567っていう、ただそれだけで、その多分だから最初にね、なんでラッキー7っていう、このラッキー7っていうこの意味付けをした一番最初は誰なのかなっていうのは僕は疑問に思うんですけど、まあ僕はスロットとかもね昔打ってたんであれなんですけど、スロットとかもね7もこう揃えていくみたいな話なんだけど、この7を流行らせた人、まあ僕はすみませんマーケティング的な視点でも見ちゃうんで、この7っていう数字を流行らせて意味をつけてね流行らせた人ってどの人なんだろうみたいな。だってもともと数字が生まれた時って多分ラッキー7っていう意味付けは絶対なかったはずなんですよ多分。ただ数字の7っていうだけであって、7個とかね、7っていうだけであって、そこにラッキーっていう意味合いはなかったはずなんですよ。で、どっかの時代で、多分、その誰かが意味付けしたはずなんですよ。7っていうのはラッキーだよ、みたいな。でもね、まあ意味はないんだけども、意味をつけることによって、なんか気分がね、非常に良くなったりとか、やってみようっていう風になったりとかね、なんかそういう風になるんですよ。人間っていうのはやっぱね、きっかけがないと動けない部分ありますので、きっかけを求めてるんですよ。だけど、きっかけがなかなかないっていう。だけど、こういうゾロ目だったり、こういうなんとかの日っていうのは、すごいきっかけが、もらえる日でもありますので、まあ、ぜひやっていただきたい。何かことを起こしてほしいなと思います。で、この前ね、僕なんすか、あれを見たんですよ。多分見た人結構多いかもしれないですけど、ついに、アマプラで見たかな。ネットフリックスだったかな、
進撃の巨人最終回ついに出てきたんですよ。もうね、いつ出るんだみたいなね、映像。まあ多分僕漫画本で読んでないんであれなんですけど、進撃の巨人がね、ファイナルもうエンドを迎えたわけなんですけど、まあその進撃の巨人でも、そのなんかね、主人公のセリフの中で、その増やす、とにかく僕たちはこう増やしていく、その祖先を残してこう増やしていくっていうことをやってるんだけど、この増やしていくことに意味あんのかみたいなねまあちょっと進撃の巨人見てないと分かんないかもしれないですけど、まあそのね、主人公がね、踏みつけていくわけですよ、人々をね、人々をこう踏み潰していって、リセットしていくみたいな、最後こうなっていくんだけど、でそれをみんなが止めるんですよ。昔仲間だった人がみんなこう止めるんだけども、その主人公の子はまあいろいろね、そのいろんなことをこう考えて、そのまあ結果的にこのね、こう踏み潰すっていうことをこうやってて、でもまあオチは言わない方がいいかな。まあじゃあなんでそれをやったのかっていうと、そのそこにも理由があったりとかするんですけどね。まあ未来がもう見えていて、それをやることによって、女性の方が覚醒して、なんか止められるみたいなね、みたいな、なんかそういうオチみたいなね、まあ話があるんですけど、でもね、本当ね、その生まれた意味とかも、だってまあ客観的に、これも客観的に見るとですよ、祖先を残していく、増やしていくってことをやった場合、いろんな問題が出てくるじゃないですか。そもそも地球上にそのなんですかね、住める人数っていうのも限られてますよね。今80億人ぐらいなのかな。じゃあこれが1兆億人とかね、まあ、日本、地球に住めなくないですか、多分1兆億とかね。今に世界の人口80億人か。だからこれが100億人になったりとか、そのもっと上ですよね、1兆億人とかも、まあ、無理だと思うんですけど、まあ、収容できないよねと。でその収容できない、要は増やし続けてったらそもそも奪い合いになるだろうし、その食料問題とかいろんな問題も出てくるし、じゃあそこに意味はあるのかっていうね、もう哲学的な話になっちゃうんですけどね。だからね、まあどんなやっぱ意味付けをするのか。だから生まれてきた意味はないけども、自分が生まれてきた意味に対して、どんな意味をつけてね、どう解釈してどう生きるのかっていう、これが大事かなと。だから11月11、ただ客観的に見ると、ただ朝日が昇って、その太陽さんがね、落ちた。また日は昇り、日は沈む。それを繰り返してるだけなんですよね。ただ。で、別に、今日っていう日も、まあ、誰かが作ったのか分かんないですけど、ね、まあ、もちろんその月の関係とかもあるので、あれなんですけど、まあ、誰かが一番最初にこの日は1月1日みたいに作ったわけですよね。本当に大昔なんか1月1日なんか多分なかったと思うんですよね。ただその月の動きと、その、なんですかね、地球のこの動きを、で、カレンダーみたいなの作った。一番最初のカレンダーって何、一番最初のカレンダーって何なんだろう。一番最初にカレンダーを作った人、これ誰なんだろうな。カレンダーの起源、カレンダーの起源、やっぱ月ですよね。月と太陽の関係だと思うんですけど、ローマ法王。まあ、相当昔だな。結構。でもね、なんかマヤカレンダーみたいなのもあるんですけど、そのなんかまた違うんですよね。なんか、その365日カレンダーは後の方だったような気がします。なんか、僕の記憶が正しければ。365日カレンダーっていうのは後付けだったような。一番最初のカレンダーは違ったような気がしますけどね、多分。そう。まあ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 意味ないんでそれを考えてもいい。だからね、堀江さんに僕が言われましたけど、そんなの質問して意味あんのみたいなね。まあみんな意味ないんですよもう何も意味ないです。でも何も意味がないっていうとつまんないんで、意味付けをした方がいいですよねそう、意味はないけど意味をつけていくっていう、まあこれが人生なのかなって思ったりしますね。
意味、生きてる意味もないけども、なんだけどそこにどんな意味をつけられるのか、でその意味のつけ方次第で素敵に生きられるだろうし、不幸にもなるだろうし、だってまあ客観的に本当に見たら本当にそうじゃないですか。その祖先を残してね、その増やしてね、その増やす、進撃の巨人で増やすことみたいなワード出てたんですけど、増やしてっていいことあるっていうと、増やしていくとあんまいいことないと思うんですよね。だって住めなくなるんで、そもそも。まあね、イーロン・マスクが火星移住計画立ててますけど、もはや地球に住めなくなるみたいな話で。だって、人々が増えてなかったら、そもそも地球も、ね、今ね、なんか温暖化すごいことになってますけど、ね、なんか冬だけど、全然まだあったかいですよね。なんかちょっと、ね、昔とやっぱ違くなっちゃいましたよね。で、今はなんかその、どっかの発表で言ってましたけど、もはや地球が沸騰してる、温暖化じゃないと。今は地球沸騰化だみたいなことを誰かが言ってたんですけど。だそれも人間が増えたからじゃないですか。完全に。人間が増えた結果ですよね。そう。だ人間、だから僕の解釈で言うと、人間は、地球にとってはね、地球から見ると人間ほどややこしいね、いらない生物はいないんじゃないかなっていう。だって人間ぐらいじゃないですか、こんだけ破壊、地球の破壊できるのって。普通の動物とかは別にプラスチック製品とかビニールとか何も作れないじゃないですか。ね、そのロケットも作れないしね。だからその進撃の巨人の最後もね、やっぱセンセーショナルだったんですけど、やっぱ哲学というか学びというか、まあ結局、時代は繰り返すみたいな。最後の僕エンドロールのね、最後のエンドロールの、もうちょっと見たんですけど、エンドロールで流れる映像がね、ちょいちょい変わるんですよ。で、その、主人公が亡くなった木が映っていて、その主人公が亡くなった、主人公を埋めた木か。その主人公が死んじゃったんだけども、それを埋めた木の映像があって、それが時代背景ごとにちょっと変わっていくんですよ。で、ちょっと興味深いのが、その絵の中にね、9.11 の、その、なんだ、突撃した、ビルに突撃した映像、なんだ、映像というか、それアニメーションの映像として表現されてたんですけど、とか、まあ、あとロケットね、こう出して戦争してるみたいなね、映像が。だから、その主人公が、その、止めようとしたんだけど、結局時代は繰り返すみたいなね。そう、結局繰り返すっていう。だから、もう無の方がいいんじゃないかみたいなね、もはや。そう。だから戦争を止めてもまた戦争は出るし、いや、だったらもういねえ方がいいんじゃないかみたいなね。これは難しいですね、非常に。だ本当に意味付けが大事です。どんな意味をつけていくのかっていうのが超大、僕は大事だ。で、その意味をつけていかないと生きづらいと思いますよ。本当に。で、あとは意味をつけることによって何かのきっかけになったりとかしますよね。今日はこんな日だから、例えばね、今日の占いとかね、なんかあるじゃないですか。朝、目覚ましテレビだったかな。まあ、最近は見てないですけども、目覚ましテレビで今日の運勢みたいなね、可愛い女性の方がなんかやったりとかすると思うんですけど、今日はこう運気がいいからね、なんかこれちょっとやってみようとかね。なんかそのきっかけになるじゃないですか。だからね、意味付けって結構本当人生生きていく上で超大事だなと思いますね。まあブログの方にもね、ちょっと書いてあるんで、まあ興味あればブログも読んでいただければなと思います。はい、終わります。ご視聴ありがとうございました。